動画のご視聴ありがとうございます。旅する着物男子バオシキンです。この動画もし面白かったらコメント、高評価、チャンネル登録お願いします。今僕がいるのは千葉県松戸市にある土壌ヶ丘歴史公園、今大河ドラマ絶賛放送中だと思うんですが、その大河ドラマにも登場する水戸徳川家の最後の藩主徳川昭武公が建てた土壌邸という邸宅、洋風の邸宅がある公園です。で、実は僕にはベルギー人の友達がいまして、彼がぜひ日本のみんなと、そして世界のみんなとシェアしてほしいベルギーの今をビデオに撮ったって言ってくれたんです。今回はこのビデオを僕がちょっと編集して、皆さんと一緒にこんな感じになっているのかというようなことを映像を通して知るという機会を一緒に作りたいなと思って、この動画撮らせていただきました。というわけで、ぜひ最後までお楽しみください。それでは今回の旅も始めていきます。Will you get your host? Good.
今回の動画いかがでしたか？よかったらコメント、高評価、チャンネル登録お願いします。そしてこのチャンネル、もともと海外を旅行するために作ったチャンネルです。まあ現在は世界規模の感染症の影響で国内を中心にしか旅行ができないんですけれども、この感染症が収束してみんながこういろんなところへ気兼ねなく出かけられるようになった時には、ぜひ僕のこの今映しているカメラを通して、ベルギーのブリュッセル、そしてヨーロッパのいろんな地域、海外のいろんな場所を旅して皆さんにお届けできるように、これからも頑張っていきますので、応援もよろしくお願いします。最後まで見ていただいてありがとうございました。